高知学生旅芸人の皆さんです。どうぞ。会場にお越しの皆様、こんにちは。こんにちは。高知学生旅芸人です。犬山より西に500キロの道のりを高知の土佐より、ま、やってまいりました。本日演舞いたします曲は2018年一瞬が宝と書いて春宝です。このチームで過ごす一瞬一瞬が新たな宝となるように、そんな思いを込めて本日一発目の演舞やってまいります。それでは踊り子、旅するクジラよ舞い踊れ。さあよろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは参ります。夜空に響く花火の音に今宵も夢を恋願う旅芸2018春宝。高く上げたこの花火があなたのもとに届きますよ。これは夢に魅せられ花火師となったある少年の物語。はっ、花火師がまだ夢も見ぬ幼い少年だった頃、少年はいつでも一人だった。みんなの輪に入れない、その手を取る勇気がない、憂う気持ちを胸に日々を重ねる。そんな夏の一夜、少年はある夢を見る。その夢は少年を後の花火師へと導くのであった。夢にて巡り合うは一人の少女、その手の先には新たな出会い。みんなと集めるその楽しさに時は忘れ、思いにふける。夢が与えたその思いは心を照らす宝となった。あなたの途中で光します。交通の状況に逃げ出す、きらめく思いに身を焦がし、ゆえに進まれ集いたり、誰もが明日に酔いしれる祭り場へ届かなくて、今宵も夢を打ち上げる。夢から覚めても少年は楽しさを見つけようと走り続けた。かつて見た夢はいつしか現実に、僕が夢届ける番だ。夏が来る、花火をあげよう。この